こんにちは、ミッキーです。今回は2023年最速レポート東京駅周辺カフェ6000をご紹介していきます。開業20周年を迎えた丸ビル、開業15周年を迎えた新丸ビル、そして開業したばかりの八重洲ミッドタウンなど話題に事欠かずアップデートし続ける東京駅。これまでにも何度か紹介していますけれども、今回も最新の情報とともにお店をご紹介していきます。特に今回ご紹介するお店は充電や Wi-Fi も充実していまして、ビジネスマンはもちろん買い物客にもお勧めできるお店など、おしゃれなんだけれども居心地がいい、そんな空間になっているかと思います。もちろん東京の中心だからこそのハイクオリティなドリンクやフードも楽しんでみてください。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まず、はじめにご紹介しますのは、有楽町の近くにあります、イリーカフェ有楽町糸島店でございます。イタリア最北東の都市、トリエステで1933年に誕生したイリー。そんなイリーカフェは3世代にわたりイリーファミリーが経営しておりまして、イタリア人家族の愛と情熱の中に育った本物のイタリアンエスプレッソとその文化の真髄を届けてくれています。イリーは世界140カ国で販売され、5万店ものレストランやバールで提供されており、世界各国で毎日600万杯がサービスされているということでございまして、その影響力はとても大きいです。4大陸9種類のアラビカ種コーヒーを 100% 利用しておりまして、それらは全て生産農家から直接購入しています。そんな専門のエキスパートが世界中のコーヒー産地まで直に足を運び、豆を厳選し、どこにいても変わらない味を提供してくれています。そんなイリーさんの空間なんですけれども、今ご紹介しています通り、圧巻のコーヒーカップですとか、あとは数々のアート、そして広々とした空間の中に点在するこだわりのインテリアなんかが特徴的でございまして、と言いますのも、イタリアの奇才建築家でありますマッテオ・トゥン氏が設計したカップなどが展示されていまして、毎年著名なアーティストが描く数量限定のデザインカップなども注目でございます。他にもイリーの世界観が体験できるアートエキシビジョンのガレリアイリーの開催など、エスプレッソ文化をアートを通じて表現している点も注目なお店でございます。ちょっと今ピントが微妙なんですけれども、メニュー表の中ではですね、コーヒー以外にもたくさんの紅茶メニューなどもありまして、他にもフードメニュー等も充実していますので、ぜひですね、訪れていただいてゆったりと時間を過ごしていただければと思います。ちなみにアートの話で少しだけ補足させていただきますと、現在箱根にある彫刻の森美術館ではアートコレクション30周年を記念としたイリーコレクションが会期延長し、4月2日まで開催中だということでございますので、もちろんアート作品も注目ですけれども、ちょっと気になった方は箱根にも訪れていただければと思います。さて、こちらはこの日頼みましたセサミブレッド&ベーコンエッグセットについてくるカフェメニューになっていまして、このカフェラテですね、非常にエスプレッソの味がしっかりとついていて、本格的なカフェラテをいただくことができますので、ぜひとも注文していただきたいです。さらにセットということもありまして、このセサミブレッド&ベーコンエッグに加えてサラダと目玉焼きもついてきますので、とてもコスパがいいかなと思っています。本格的なカフェラテがついて693円になっていました。こちらの店は7時半からオープンしていまして、有楽町の駅から地下に下っていただくんですけども、なんとなく有楽町の付近とかですね、まだまだ朝が早いとお店が開いてないなっていう風に感じるんですけども、知ってる人はですね、こちら地下に潜っていただくと、このイリーというお店がやっていますので、ぜひともこの動画見ていただいた方で、東京駅付近に朝から用事がある方なんかは隠れ家的に使っていただくのもとてもおすすめかなと思っています。夜も23時もやってますので、そういったところも嬉しいポイントです。続いては有楽町の高架下にひっそりと佇んでいますミュージックカフェ&バーザ・スタンドさんでございます。こちら私も東京駅付近に勤務していますので、結構この前を通るたびにもうめちゃくちゃ並んでるなという印象だったんですけども、実はですね、こちらの店は外のテイクアウトカヌレではとても並んでるんですけども、店内は割とスムーズに入れることもありますので、ぜひちょっと覗いていただいて席に余裕がありそうだったら入ってみるというのもおすすめかなと思います。
こちらは2020年の9月にオープンした割と新しいお店でございまして、例えば東京駅にコロナ前に来られた方なんかは、このお店知らなかった方も多いかなと思います。もちろん一番おすすめはカネレなんですけども、カネレ以外にもですね、アルコールメニューも提供されていますし、結構フードメニュー等も楽しめますので、例えば有楽町付近の飲み会があった方なんかが、ちょっと少人数になってこじんまりとしっぽりと飲む時なんかにもとてもおすすめできるような、そんな空間でございます。で、コンセプトは音楽と食、酒、そしてカルチャー、東京に足を運ぶ全ての人にとって楽しい体験を彩ってくれる、そんなお店でございます。こちら DJ ブースが併設されていまして、DJ による選曲を目の前で楽しめる高級感あふれる空間になっています。で、このブースの中にですね、数々の本格的なレコードも含まれていまして、おそらくこのレコードの中からそのレコードで流れるような味のある音楽、そして高品質なスピーカーから流れるその雰囲気自体もとてもおすすめですね。そして注目は自家焙煎コーヒーと先ほどから申し上げています一つ一つ店内で焼き上げますカネレでございます。フランス・ボルドー地方の伝統菓子でありますカネレ。そちらのカネレを伝統レシピを忠実に再現しているのがこちらのザ・サンドさんでございますので、ぜひともそのカネレの本物の味確かめたい方に関しましては訪れていただくのもいいかなと思います。特にですね、ちょっと並んでしまうというふうに申し上げたものの、テイクアウトでもかなりいただけますので、東京駅のお土産としてもおすすめですし、ご家庭用に買っていただくのもとてもおすすめかなと思います。そんな中、この日頼みましたのは、フォンダンカネルのドリンク付きメニュー。今回カフェラテいただきたかったので、プラス150円してメニューをいただいてみました。で、この限定メニューはですね、店内でのみ楽しめるメニューになっていますので、ぜひとも気になる方は店内に入っていただいて注文されるのがいいかなと思います。ちなみにこちらカネレが乗っかっている白い部分はですね、なんとグランド塩という形でそのしょっぱさがありつつちょっと甘さもあるようなそんな不思議な味になってますので、ぜひとも訪れていただいて試してほしいなと思います。そしてカネレの特徴としましては、外側はさっくりと香ばしく、内側はしっとりとした優しい甘さが特徴的でございます。で、こちらのフォンダンカネレはフォンダンというだけありましてですね、カネレの中にチョコレートも入っててですね、そういったところも開けてみて味わってみて楽しめるようなそんな注目のメニューになっていました。続いてご紹介しますのは2022年8月にオープンしたばかりの銀座にありますテロンコーヒーさんでございます。こちらはコワーキングスペースリーグというところの1階にありまして、とても落ち着いた雰囲気の空間でございます。もともとは会員向けにのみ開放されていたスペースだったようなんですけれども、今回のオープンを機に開放されたということでございまして、とても嬉しいですよね。店内には観葉植物が配置されていまして、温かみのある家具やインテリアに囲まれているため、隠れ家的に銀座の買い物の休憩場所としても活用できそうでございました。さらに嬉しいポイントは、店内が電源 &Wi-Fi 完備だということでございまして、こういったカウンター席では Wi-Fi も使いつつ充電もしつつで過ごせるようなそんな空間になっています。で、今回ご紹介するお店はですね、結構充電スペースがあって、かつ Wi-Fi も使えるようなお店が多いんですけども、やはり東京駅周辺でビジネスマンで来られる方もそうですし、あと観光で来られる方もいると思いますので、こういった Wi-Fi が使えて充電できるところを押さえていただくと、より効果的に東京駅周辺回れるかなと思います。さて、今映していますのは、こちらの店の注目のフードメニュー、オープンサンドでございます。オープンサンドはブルーベリーマスカルポーネをいただいたんですけれども、他にもあんこマスカルポーネやベーコンスクランブルエッグチーズほうれん草など和風アレンジや食事系アレンジも楽しめますので、気になるメニューを頼んでほしいなと思います。ちなみにコーヒーがとてもおすすめなんですけれども、コーヒー以外にもチャイや抹茶ラテなど季節のドリンクがありますので、お好みに応じて頼んでいただけるところもポイントになっています。続いてご紹介しますのは2022年9月にニューオープンしましたユニクロコーヒーさんでございます。以前にもユニクロコーヒーさんご紹介してるんですけども、そちらは2021年にオープンしましたユニクロ銀座店の最上階のコーヒースタンドでございます。そちらの方では芸者のコーヒーなどが楽しめる本格的なコーヒー好きにお勧めできるようなコーヒー店だったんですけども、こちらユニクロ東京さんにオープンしたのはカフェラテが楽しめるようなちょっとカジュアル使いできるようなそんなユニクロコーヒーさんでございます。さらにですね、こちら銀座駅からもとても近いので、例えば銀座の買い物休憩に使っていただくのもいいですし、サラリーマンの方々なんかは仕事の休憩にこちらでテイクアウトしていただいてオフィスに持って帰るというのもおすすめかなと思います。ユニクロコーヒーさん、本当に本格的なコーヒー味わえるんですけども、その価格もですね、コンビニコーヒーのちょっと高い版みたいな形です。アイスコーヒーもブレンドコーヒーも200円でいただきますので、その価格帯もとても嬉しいポイントですよね。
あとは先ほどから映していますけれども、どら焼きとか、あとはバタークッキーとかの軽食もありまして、こちらなんかパッケージも可愛らしいですし、日本国内でこのユニクロコーヒーがありますのは今銀座だけとなってますので、ぜひとも東京のお土産に買っていただくのもおすすめかなと思っています。さて、続いてご紹介しますのは、大手町にあります、2022年8月にニューオープンしました北参道喫茶さんでございます。こちら、去年からずーっと気になってたんですけど、やっと行けたお店でございまして、想像以上にいいお店で結構感動しました。こちらは、入れるをテーマに、喫茶文化をリスペクトしたティー&コーヒースタンドになっていまして、学生さんが経営します47都道府県地域名産品のセレクトショップであります、アナザージャパンに併設のカフェでございます。こちらお店の名前からも想像つくかと思うんですけども、以前に下北沢編でご紹介しています完全キャッシュレスカフェとして幅広く展開しています北参道コーヒーさんの系列でございますので、モバイルアプリを利用することで事前注文も可能なちょっとハイテクなお店になっていますね。そんな北参道コーヒーさんのコーヒーも含めまして、こちらのお店、喫茶文化をリスペクトというコンセプトの通り、丁寧に注がれるお茶やハンドドリップコーヒーが特に注目でございまして、味わいはもちろんのこと、本格的なラテアート、後でご紹介しますけれども、そちらも視覚的に楽しめるような、そんなお店になっています。こちらもですね、充電 &Wi-Fi 完備なのが嬉しいポイントでございまして、ぜひそういった要素にも確認していただければと思います。で、こちらちらっとアナザージャパンさんの物産品もご紹介してるんですけども、ぜひ気に入られた名産がありましたら、こちらを手に取っていただくのもおすすめかなと思います。で、個人的にこちらの店のとてもおすすめなのが、このお弁当が提供されている部分ですとか、あとはおにぎりが楽しめるところ、とてもおすすめですね。結構カフェというと、スイーツプラスドリンクになりがちですけれども、こういったおむすびとかお弁当が用意されていると、その小腹が空いた時、ちょっとしょっぱいもの食べたいななんて時におすすめできるかなと思います。ということもありまして、私はこの日、おむすびと抹茶プリン、そして抹茶ラテをいただいていました。こちら、うさぎのイラストなんですけども、まさに映えですよね。で、普段コーヒー飲むことが多いんですけども、本当にこういったですね、本格的な抹茶をいただけるのであれば、何度も何度もリピートしたような、そんなお店でございました。あとこの抹茶プリン、後でもちょっとその様子を映しますけれども、もう本当にですね、まるで豆腐のような弾力でございまして、とろけるような味わいでございますので、ぜひプリン好きな方、普段は固めプリン食べるんだという方に関しましても、ぜひともその柔らかい食感、とろけるような食感を味わってほしいなと思います。あとはこちらチキン南蛮のおむすびですね。結構食べ応えたっぷりでいただくことができましたので、こちらはもちろんおすすめでございます。さて、こちら抹茶プリンなんですけども、こんな形でスプーン入れていただきますと、このもっちりとしたという表現が正しいかわかんないんですけども、みずみずしくてですね、このとろけるような口当たりとても美味しかったので、ぜひとも試していただきたいなと思います。さて、最後にご紹介しますのは、2022年12月にニューオープンしました、TSUTAYAブックストア丸の内でございます。こちら12月にオープンしたばかりで、まだオープンしてから2ヶ月ほどになっているんですけども、とてもおすすめなのでですね、ぜひチェックしていただいて、一度は訪れていただきたいような、そんなお店になっています。こちらは2022年9月に開業20周年を迎えた丸ビルに入っていますお店でございまして、早くも注目なスポットになっています。コンセプトは、集い、思い、ひらめく書店ということでございまして、最新の情報が見つかる生活提案型書店を目指している店舗でございます。で、こちらのブックストア丸の内さんでは、シェアラウンジが併設していまして、作業用にも使えるようなラウンジ的な空間でございますね。シェアラウンジというコンセプトは2019年頃から全国展開されていまして、それこそコロナ禍を機にどんどん勢力を広げているような、そんなイメージなんですけども、個人的にはTSUTAYAさんと言いますと、ビデオレンタルのイメージがあって、だんだん DVD とかもレンタルしてたと思うんですけども、それこそ免許証作ったのもTSUTAYAでレンタルするためだったななんて思い出しつつちょっと思ったんですけども、最近はどんどんそのレンタルのお店というよりは、書店とか、あとはこういった空間作りのお店になってきているのが、とても印象深いですよね。特にですね、そんなTSUTAYAさんの中でも、2021年12月にリニューアルしました代官山店に続くフラッグシップストアがこちらのTSUTAYAブックストア丸の内さんだということでございますので、そのこだわり具合は他のシェアラウンジとかとはちょっと違うかなと思っています。こちらスターバックスが4階にありまして、その様子も映してるんですけども、このスターバックスと先ほどのシェアラウンジ行き来しながら楽しむこともできるのもポイントになっています。個人的にはスターバックスでコーヒー頼めるなと言いつつ、こちらのラウンジで提供されているドリンクも結構良かったので、別にわざわざスターバックスで買わなくてもいいかななんて思ってたりはしました。
そしてこちらおすすめなのが個人的にこのモニター席ですね。特に私なんかはこちら東京駅にカフェ巡り来るんですけども、例えば動画編集したいとか、あとはそのインスタ用のサムネイル作らなきゃなんて時にですね、結構モニター小さくて手元だけでやるの結構しんどいんですよね。ということもありまして、こういったモニターが設置されていますと、幅広い作業スペースの中で効率よく作業することができますので、そういったところもとても嬉しいかなと思います。あとはこんな形でブース席、カウンター席、そして丸テーブルなんかも含めまして様々な席の形式がありますので、例えばお友達と来ていただいてもいいですし、他にもビジネスの商談用に使っていただくのも個人的にはおすすめかなと思います。もちろん個室の会議室なんかもありましたし、先ほどのカウンターチックなところから東京の駅舎を眺められたりもしますので、デートにも使えるという、本当幅広い使い方できますね。そして注目がこちらドリンクメニュー、今映してるんですけども、ジュースやアルコール類など全部で60種類備えているということでございますので、まずドリンクに困ることはないかなと思います。ちなみにアルコールに関しましても、プラス600円ぐらい60分で加算していただきますと飲み放題になりますので、600円プラスで飲み放題ってなってくると、結構安いなっていう印象ですよね。あとコーヒーもこういった本格的なコーヒーマシンを使ってエスプレッソドリンクはもちろんドリップコーヒーも試すことができます。あとはフードメニューですね。こちらフリースナックたくさんの種類がありまして、ちょっとずつ試してはみたものの、全部試すにはですね、とてもじゃないけれども、間に合わないぐらい量がたくさんありますので、気になったものからちょっとずつ取ってほしいなと思ってます。フリースナックに加えてパン類もありまして、先ほどのドリンクコーナーの中にクリームパンなんかもあったので、ぜひ気になる方はそちらも頼んでいただくといいかなと思います。で、そういった全部でフード類は60種類ありますので、ドリンク類の60種類、そしてフード類の60種類ということで、全部で120種類の食べ物があります。他にもこういった貸し出しアメニティもありまして、充電器、モニター、イヤホン、あとはブランケットなどですね、最新の家電を試すこともできますので、特に個人的にはアンカーの充電器なんかもありましてですね、そちら結構ワット数も大きかったので、それを使って急速充電するというのもおすすめかなと思います。あとパンを頼めつつ、このバルミューダのやつですね。本当にパン屋さんではないんですけども、本格的なパンを焼きたてで味わえるということで、本当におすすめしかないなと思ってます。で、この日私はですね、この60分枠で1650円で一般席いただいたんですけども、パンいただいたりとか、オニオンスープ飲んだりとか、あとジンジャーエールもおかわりしつつ、他にもコーヒー飲んだりとかしてましたね。個人的には作業しに来たんですけども、ほとんど食べて終わるという形だったので、なので1日最大料金も決まってますので、5500円払っていただいて1日中いるというのもおすすめかなと感じました。以上、今回は2023年最速レポート東京駅周辺カフェ6選をご紹介させていただきました。個人的には最後の2022年12月にオープンしましたTSUTAYAブックストア丸の内を一番お勧めしてはいるんですけれども、ちょっと値段はするというところもあったりするかと思いますので、他のお店もぜひ参考にしていただければと思います。本当にですね、東京駅今までもご紹介してますけども、今回ご紹介しただけでも2022年オープンのお店もたくさんありましたし、どんどん生まれ変わっていくなという印象でございます。残念ながら過去に紹介したお店の中でもう閉店してしまっているものもあるんですけども、これからもどんどんアップデート情報を添えてお届けしていこうと思いますので、ぜひチャンネル登録等もしていただいて確認していただければと思います。いつか改めて完全攻略東京駅編みたいなのをやりたいですけども、ちょっと1時間ぐらいになっちゃいそうなので、その辺はちょっと考えながら一番良いお伝え方を考えていければと思います。以上、ミキでした。ありがとうございました。